鹿児島県道64号大崎北線は、鹿児島県総群大崎町から、鹿屋敷北町に至る県道である。鹿児島県総群大崎町、奥宿から大崎町野方を経由して、鹿屋敷北町下もびきを終点とする。総延長は 20.249km、改良率は99.4%。1958年11月200。 因大崎線として認定され、1972年3月24日に、現在の路線名に変更された。大崎市街地から、北方向下の屋敷北町下もびき大崎市街の三文字駅交差点を起点とする。大崎町役場、大崎小学校や自流小学校、ジャパンファームを通過し、大崎町野型の照日神社前で、国道269号に合流する。 大崎町自流で、鹿児島県道519号黒いくしら線が分岐する。テルヒ神社から239メートル南進したところで、国道269号と分かれ、西進。鹿野市境付近で、鹿児島県道551号高熊内が、佐古線が分岐している。平南小学校を通過し、ローソン前の定時路で、国道504号に合流し、 終点となる。ありがとうございます。